今日は、大和スポーツさんに、来ております。で、今日来てみるとちょっと、レアなグローブが並んでおりまして、片付けをやるっていうことなので、その動画をちょっと撮らせてもらいたいと思います。では早速行ってみます。はい、店長こんにちは。こんにちは、ゆっきでございます。はい、大和スポーツのゆっき店長です。そんなポーズしたことない今日なんですけど、ちょっと片付けをちょっと撮影させてもらうってことで、今日 P さんちなみに10時半から今6時半前後なんですけど、何時間滞在中ですか？はい、もう7時間とかそれ、6時間か、それぐらいになりますね。定時の勤務ぐらい。はい、お昼ご飯も一緒しましたねはい、そんな感じ。今日どんなグローブがあるですか？今日ですね、なかなかのグローブが動いて、今2個片付けしました。これ P さんと一緒に見ながら、はい、見ましたね、うん、それスラッガーですよね。ジュニアでもジュニアは大人が使うってことで、あー、なかなか珍しい、うん、でもそんなに違和感ないですね、つけても。いや、ないです、ないです、はい。まあ、セカンドとかそれぐらいなら守りやすそう。 P さんのよりは深いけど浅めの、あ、浅めのキャッチャーミット、スラッガーのキャッチャーミットですね、うん、芯もつけて、はい、P さんも好きじゃないですか、すごい、こんな感じ。めちゃくちゃ好きです、はい、ちょっと僕のにしたいぐらいのキャッチャーミット、はい、けど P さんのよりは深く作ってます。はい、それもいいと思います。あれはちょっと浅すぎるんで、はい、今から片付けされるんですか？また何か。まずはウィルソンのグローブですね。グローブ、これはツッコミなんですけど、だいぶ使ってるんですよ。さらにこれをペラペラに、ペラペラにするってことですね。再片付け持ち込みで今から、はい、柔らかめを希望のお客様っていうことですね、はい、まずは水に数秒つけたぐらいですか？そうですね、水をつけて、なるほど、なかなか珍しい水片付けってやつですね。それをスチーム、原理的には一緒ですけどね。あ、スチーマーに入れてってことですね。なるほど。お、こちらはアンダーアーマー、アンダーアーマーですね。投資用、投資用、これもペラペラにしてほしいってことで。ああ、なかなか珍しいですね。なんかあれなんですよ、やっぱ片付けに納得いかないお客さんが持ち込まれるパターンが多いんで。なるほど。これも嫌がるスポーツ店いますけどね、持ち込みはダメやみたいな。なるほど、それも大和スポーツでは心よく OK ってことですねはい、OK っていうことです。さすが天下の大和スポーツ。ありがとうございます。あ、おはようございます。トモッキーから差し入れもらいました。はい、これ大和スポーツのイケメントモッキーです。彼はそうです、今日はクレイジーピーの Like TV のコラボになります。これ数字のやつはお前のせい、はい、トモッキーはね、主にラケット類を担当してるみたいです。よろしくお願いします。ラケット類のことなら、はい、あの、ヨネックスの担当者さんと YouTube も撮ってるみたいなんで、皆さんぜひ見てください。見てください。伸びてないんですか？伸びてないらしいです。はい、おっと、今すごいミットが出てきた。それはエアです。 IP セレクトアルモニアシリーズ。おお、すごい。それも片付けされるんですか？これはですね、多分強敵なんですよ。ああ。畠山のミットとかもめちゃくちゃ強敵なんですよ。なるほど。っていうことは硬いってことですね。はい。相当硬そうですね。はい。さっき僕もちょろっと触ったんですけど、すげえ硬いです。すげえ硬い。で、今は蒸してると。そうですね。そういうことですね。一応これ、あの、和牛 JB さんが推奨してる、ちょっと水につけて、それを蒸すっていう方法なんですけど。なるほど。これがわりかしイメージがですね、良かったんで、まあ普通はね、お湯にこうつけて片付けするってパターンが多いんですけど、うん、まあスチーマーが多いんですけど、今日はちょっとこれでチャレンジしたら結構いい感じになるんで。ああ、なるほど。回数、まあ実際芋火と一緒っすか。まあそうですね、うん、ただ一発目から熱いのいくか、じわじわいくかの違いってことですね。加熱していくかの違いですね。はい、じゃあ今からスチームスタートします。スチームができたみたいです。1回目はですね、僕のこだわりなんですけど、はい、袋の中に入れてこう確認するっていう。あ、なるほど、うん、
軽く揉まれてます。もみもみしてます。こうやってね、直接店舗さんに入って湯もみしてるところを見るのってなかなかないと思うので、レアな映像だと思います。そしてまたスチームと。なるほど。なんか作業的に映ったら嫌やな作業的に映ったら困るな。これね、いつも大体何個ぐらいやってるんですか？ほんとケースバイケースなんですよ。ああ、なるほど、うん、今日は特にちょっと加工が多いっていう感じですね。まあ、あとはね、こう、うちも職人さんが何人かいるんで。そうですよね。その人によってのやり方は結構違ったり、はい、そうですね。まあ、クレイジーピーのライク TV、 ライク TV ではね、あのユッキー店長専属ということで、やらせていただいてます、はい、僕のグローブも最近もずっとユッキー店長専属です。ご指名いただいてますので、はい、今度ね、僕のキャッチャーミットもオーバーオール出すんで、それもなんか取れたらないいと思います。まあ、ちょっと時間かかるんで、そんなに詳しくは取れないですけど、ビフォーアフターぐらいは打つそうと思います。ビフォーアフターぐらい取れるでしょうね。はい、取りたいと思います。ちょっとあれ預かりたいんで。はい、あれはちょっとね、強敵なんで。強敵といってもね、そんなにあれやと思いますよ。ちゃんと僕は手入れしてるんで大丈夫やと思います。それはでかいですよ。はい、ありがとうございます。はい、両方スチームに入りました。あ、1個出てきた。お、これはウィルソンのやつですね。もみもみ。片付けするときにこだわりってありますか？こだわりはですね、前もちょっと言ったんですけど、はい、あんましこう自分の色をとにかく入れない。あ、ただリアルなとこ行くと全体の形もそうだけど、手の中の、はいはい、この部分、はい、のもみ、ただ飲んでるのに結構中もこうグニュングニュンってこういやらしい感じで。いやらしい感じですね、うん、さすがユッキー店長。実はやってるっていう、まあ、そこにも職人の技が見え隠れしてるってわけですね。そうですね僕もこうやって片付けするところを本格的に見るのは初めてに近いので、なかなか興奮してます弓にこれ、ね、伸ばすの大事なんですよ。あ、要はこうやって揉むだけならいいんですけど、こう伸ばしながら伸ばしながら伸ばしながらっていうことですね。グイングインと。あれですね、こうやって見てたら自分でやられる方も、ね、結構いいお手本になると思うんで、こうやって動画に残します。いい感じです。いい感じですか？もともとね、ちょっと柔らかかったっていうのもあるんかもしれないですね。これはペラペラにしてほしいっちゅうんで。あ、ペラペラ希望ですね。ペラペラ希望ですね。まあ、全く話変わるけど、こうやって加工してんのにユッキー店長はね、ジャケット着用清掃してる。いつでもおしゃれは忘れない精神ですね。こうやって今日撮ってんのもね、ユッキー店長が優しいから、急に来店して撮らせてくれって言ったら、えっって言ってくれて助かってます。なんかその全然いいっすよ。いいっす、うん、なんかそのトントンするのに何かこだわりコツみたいなのってあるんですか？トントンはごめんなさい、ないないないけど、多分ハンマーが、専用ハンマーで叩く人が多いと思うんですよ、個人でするとしたら。そういう人に何かどっか、なんかこれするのは、はい、これボールなんですよ、僕からしたら。あ、これをボールとしてこうちゃんとこう自分がこう閉じるときにしっかり閉じて入れれるかっていう、うん、ポッケを作るってことですね。そうですね、イメージはかなりいい感じで、うん、まあ、これちょっと回数繰り返さないと。あとはいいですけど、ね、柔らかくするの簡単というか、もともと皮は柔らかいんで。ああ、そうですよね。ダイワスポーツさんのチャンネルでやってるんですけど、ペラッペラの皮を一回紹介してます。 JB 分解されてますんで見てください。
っぱりあれですか、トントンするのにも関節とかを大事にした方がいいってことですかね。それ結構他の YouTube スポーツさん言うんですよね、関節を作るっていう、はい、あんまり気にはしてないですか。僕はですね、どっちかというとこう関節っていう言い方ってますなんか折れるべくところで折れてるところがやっぱいいんですよ。小指やったら小指の付け根、親指やったら親指の付け根で折れるっていうことですかね。なんでそれって決まっちゃってるんですよね。なるほど、うん、まあ、構造的にそうですよね。構造で折れるところが、ね、他の難しく言い過ぎたところある。スポーツの人が関節はこう作るんだみたいな。まあだから折れるとこは折れるし、折れんとこは折っちゃダメってことですね。変にやったら芯が折れたりそんなんするんでダメだよってことですね。 あとこうペタンってこのセンターで折れちゃったり、ああ変なシワいきますもんね。そうなるとほら先もやってましたよね、揉みしだいてまた入れるっていう作業です。はい、といった感じで、水揉み片付け紹介させてもらいました。あとはね、乾かしてああいった工程を、踏んでいき、お客様の希望に沿ってやっていくみたいです。心よくね、ユッキー店長、受け付けてくれまして誠に感謝してます。はい、今日のね、チャンネルはこんな感じで終わらせてもらいますけど、こうやって外に出てやっていくことも増えると思います。はい、ユッキー店長、今日はありがとうございました。Pさん、はいはい、Pさん片付けしてください。あ、いいですね、Pさん片付けみたい。P さん片付け、じゃあ今度ダイワスポーツに持ってきてやろうかな。それあんまリアルじゃないな。リアルじゃない。じゃあ自宅で一回片付け、自宅片付け、うん、片付け動画撮りましょう。ちょうどね、いい和牛 JB っていうのがこの間購入したやつがあるんで、それでどんどんやっていきます。じゃあ今日は終わりますね。あざしとー、バイバイ。